よっしゃ、札幌にある静岡歯科の看板を見つけました。また見つけたんですね。完全に静岡歯科依存症だね。最近は黄色い看板が全て静岡歯科に見えます。それは病院行きかも。今回は札幌市豊平区平岸三条10丁目にある静岡歯科の看板ですよ。環状通り沿いですね。当チャンネルでは札幌にある静岡歯科の看板を探しております。もし札幌にある静岡歯科の看板の場所をご存知の方がいらっしゃいましたら、コメントで教えていただけると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もお願いします。静岡歯科のガチャガチャ出ないかな。